水虎脳は、しそか水虎脳族の多年生植物である。別名、紫水虎脳。日本、韓国、中国に分布。湿地や急耕田などに生育する、湿生植物である。水虎脳の蜜を吸うトシしじみ捕服する、地下茎から茎が直立し、高さは、最大50センチメートルになる。枝分かれは、ほとんどない。葉は、先端が尖る、線形用で、 三から四輪生する。葉の長さは三から七センチメートル、幅二から五ミリメートル。花期は八から十月。茎の先端に直径一センチメートルほどの水上果樹をつけ、下の花から順に開花する。花弁は淡い紫色。おしべは四本で花から突き出しており、長い毛が密生している。絶滅危惧痛類同族の水猫の王と類似するが、水猫の尾は、 地下系を持たない。また、水虎脳は多年層であるが、水猫脳は一年層である。その他、過色が淡い白色である点や、葉が4から6輪性であるなどといった点が、水虎脳と異なる。アクアリウムで用いられることがある。流通名はグリーンオランダープラント。AB レッドデータブック愛知2 9 p 4 1 0 ABC 大久園林、初島十微 野の花めぐり秋、初等編、P57。ありがとうございます。